SL 冬の出現号11日目、東釧路駅の歩道橋と船着き広場。今日は風が強く煙は流れてしまいましたが、他のカメラマンさんたちとの交流は勉強になることも多く、いつも楽しく撮影しています。ご視聴ありがとうございました。